勇気の方、熱血火のごとくあれ、大川隆法。第一章、友情と勇気について。4、善悪を峻別する勇気を。悪を増殖させている二つの考え方。世の中では、さまざまなところで、悪の増殖している状況が見受けられますが、その根本にあるものは何でしょうか。一つは戦後民主主義的な多数決原理、大勢の意見が正しいという考え方です。先ほどの学校の例で言えば、子どもはクラスの中で大勢の人が一緒にやっていることは正しいと考えます。みんなで万引きをし、みんなで暴力を振るい、みんなでいじめをしているから、それは正しいことであり、その仲間から抜けると損をすると考えるのです。このように多数決によって何が正しいかを決める考え方が一つです。もう一つは、日本の伝統的な考え方である村社会の意識です。みんなが同質で仲間意識を持って同じことをしていれば正しくて、仲間から外れたことをすると悪であるという考え方です。内容はともかく、みんなと違う意見を言ったり、違う行動をとったりして、仲間から外れている人、グループ行動をしない人は悪なのだと判定する村八分型の原理があります。これが悪の増殖の原理としても現実に使われています。普遍的なルールとしての善悪を学べば正しさが見えてくる。学校でいじめや犯罪行為などをグループで行っているのを見て、すぐにそれはおかしいと意見を言うのは、大抵帰国子女や外国帰りの親を持つ子どもです。また、日本から出たことのない人でも、親がミッションスクールなどの宗教系の学校を出ていたり、子ども自身が宗教的な環境で育てられたりしている場合には、集団でのいじめ行為などを見て、おかしいということがあります。しかし、それ以外の人たちは、数の原理の方を正しいと考え、多数の勢力の方に巻き込まれていくことが多いのです。それは善悪の基準を持っていないからです。仏や神が、これは正しい、これは間違っていると教えていることを信じ、その教えに基づいて行動している人には、村社会における多数がどうであるかということはあまり関係がありません。そういう人は自分が助かりたいなどとは考えず、真理に基づいて行動し、善悪を判定しようとするので、こういうことは間違っている、こんな弱い者いじめは間違っている、ということをはっきりと言えるのです。私がいろいろ経験したところでは、外国帰りの人は結構ビシッと、それは間違っていると言います。国際的な生き方をするためには、やはり何らかの基準、普遍的なルールが必要だからです。そのため、国籍や村社会の意識を超えるものとして、宗教的な善悪の部分が出てくるのです。そういう意味で、これからの日本の学校教育においては、インターナショナルな目を持った宗教的な善悪を教える教育が
要であると強く感じます。正しいことを実現するためにもっと勇気を持った生き方を、世の中を良くしていくためには、この世の多数決原理に流されるのではなく、普遍的な善悪は何であるかを考え行動していく必要があります。特に若い人たちはもっと勇気を持ってください。若い頃に勇気を持てないような人は、年をとっても勇気は出てきません。若い時には勇気があっても、家庭を持ったり会社での立場ができてきたりすると、だんだん言いたいことが言えなくなって保守化していくのが普通なのです。若い頃に勇気がないような人は、年を取ってから勇気が出るなどということは絶対にありません。勇気を出して行動していても、叩かれたり壁が出てきたりして、だんだん勇気ある行動を取れなくなっていくのが普通の流れなのです。しかし、そういう流れにこうして正論を吐く人が世の中にいてくれなければ困るのです。誰もが長いものにはまかれろということになっていったのでは、世の中は良くなりません。いつの時代も世の中を良くすることを願い、正しいことを実現するための価値観を求めてきたのが宗教です。宗教は普遍的な価値観を教えるものであり、この世的な価値観は間違っているということを教え続けているので、昔から基本的にこの世の価値観を変える革命運動の側面を持っているのです。そのため、多数決を取れば大抵の場合、最初はこの世的な意見に敗れます。しかし、この世は多数決の世界だから、それが多数の意見ならば仕方がないと考えた場合には、宗教的真理を地上に打ち立てることはできなくなります。妥協をしたらそれで消えていくのです。したがって、世の中を良くしたいと思うならば、たとえ反対されたり迫害されたり受難にあったりしても、いかに頑張り続けるかが大事なのです。正しいことを実現するためには、やはり勇気がいります。どうか勇気を持ってください。勇気を持った生き方をしてください。